そうだ、島根に行こう。はい、どうも、おつねを見にかけます。地球上のすべてに対して生きる者の嫌われ者キモイマン37と申します。よろしくお願いいたします。というわけでして、今回ですね、お送りさせていただきますタイトルはこちら、ルートレターラストアンサーというわけでして、今回ですね、動画の数的に言うと20本目ということで、今回の楽しくね、実験の方をやらせていただきたいなと思います。自分ですね、このトレーナーのブサポーな上にね、滑舌も非常に悪いので、奇跡的にもね、こちらの動画をご視聴くださっている方の中で、その際非常にね、ご気分の方を悪くされてしまう方もおられるかと思うのですが、そこはどうか、長い目でね、ご容赦いただけたら幸いかなと思います。いずれにせよ、ブサバはブサバなりに一生懸命頑張ってご視聴くださっている方に、少しでも楽しいの面白いなと思っていただけるようにね、頑張ってやらせていただきたいなと思いますので、どうかよろしくお願いいたしますと。で、今回ですね、やっていく話が、ギャルの便箋第5章ですね。第5章、ギャルの便箋続きということで、前回ですね、ターゲットが、ビッチこと、佐々木莉子さんでしたっけ、莉子さんですね、まあ、追求をするための、その情報というかね、その材料探しということで、まあ、いつも通りですね、あちこち、歩き回って、で、情報収集というような感じですね。はい。で、前回はね、気の良さそうだということで、この画面で終了させていただきました。なので、今回その続きっていう形でもってね、やらせていただきたいなと思います。もしよろしければ、最後の最後までお付き合いくださいませ。よろしくお願いいたします。ではね、早速やっていきたいなと思います。まず、ちょっとね、どうでもいい話なんですが、ね、一人でちょっと喉がね、あんまりちょっとよく強くなくてですね、ずっと喋ってたんですけど、喉がね、きつくなるんで、すいません、まあ、本当にどうでも話です、ね、いらっしゃい。俺、忘れ物でもしやしたか。マナタマビルのポスターをコレクションしていると言ってただろう。していやすよ。リコもあるかな。兄さんマニアですね。そんなにマニアックなのか。マガタマビールのキャンギャル史上、リコ姉さんは一番過激でやすよ。それを貸してもらえるかな。いいでやすけど、おかしなことに使わないでくださいよ。誰が使うんだって。うまくいったらそのポスターに彼女のサインをもらってやるぞ。それはやめてください。ポスターの価値が下がりやす。貸してもいいでやすけど、絶対にサインとかはやめてください。わかったよ。三平君はリコのポスターを持ってきた。ハイレグマガイの過激な水着のリコが、口を半開きにして誘うように顔でビールを持っている。勘弁してくれ。うわ、これは相当痛いな。リコのポスターを借りる。4が終わったなら明日仕事に戻りやす。結構女優さんすごい綺麗なんだけどね。ありがとう。三平君は仕事に戻っていった、よし、動画を揃った。今度こそ綾さんの情報を聞き出すぞ。お、ついに行く？行きますか。ついに退陣の時か。児童劇団の先に来ると劇団員と保護者が帰り始めていた。ビッチはまだいるか。ビッチとアルサちゃんが居残りで稽古をしていた。またあなたなの。今度こそ真相を話してもらうぞ。ママ誰。知らないおじさんよ。稽古の邪魔になるので帰ってください。ここはマックスモンデーだ。マックスモンドだ。あ、違う。アイドルの羽田ジュリナさん。話せるようなことは何もないわ。力になれなくてごめんなさいね。話はここまでにしてくれる。見ての通り娘の稽古で忙しいの。困ったな。なんとか話のきっかけを作らないと。もう一回やってくれ。グラドルって
何？アリス、ママはこのおじさんと話があるの。よしよ し外で待っていて。どこにも行かないで、ここの前にいるのよ。はい。アリサちゃんは、稽古場を出て行った。お、出た。ビッチという人は鳥が苦手なんでしょ。使わしくないこの BGM ね。もういい加減慣れたけど。さあ、克服しているとは思わなかったよ。言いたいことがあるなら早くして。それならビッチだと認めるか。私がビッチだという証拠はあるの？あんたがあのクラスにいたのは事実だ。知らないわ。ビッチがあのクラスにいた証拠は、なんだっけ、名簿に名前が載ってたといい。俺はミレネから高校のクラス名簿を見せてもらったんだ。あいつ、その中に羽田理子という名前があった。私の旧姓よ。だから何だというの？羽田理子は学校一の美人だったんだろう。自分で言うと自慢みたいだけど。そうね。彼女は将来女優になろうとした。そして高校卒業後タレント事務所に所属した。でも私は女優なんてしてないわよ。適当なこと言わないでちょうだい。ビッチが芸能活動で最初に行ったことは、それはあれでしょう。ちょっと待ってよ。最初はタレント活動していただれ。ごめんなさい。なんだそのテンションは。ごめんなさい。最初の芸名は羽田ジェリナだ。そんなものどこで見つけてきたのよ。心底びっくらこいたみたい。マニアがいるんだよ。マニアですって。悪かった。ごめん、コアなファンだな。いいわよ、うん、それにサインをしてくれないか。持ち主に頼まれたんだ。サインって私の？他に誰がいるんだ。俺がサインしてどうなるんだ。そうよね。サインなんて何年ぶりかしら。そういうところだけちょっとあれなんだよ。まだそういうちょっとプロ意識的なものはまだ残ってるんだ。リッチは気持ちよさそうにブロマイドでサインする。私この頃は人気者だったのよ。自分で言うなよ。人気者？なんだか引っかかるの。それはおかしい。羽田ジェリーは人気、ごめんなさい、羽田ジェリーが人気者にはならなかったはずだ。だから三崎莉子と改名して演歌歌、ごめんなさい演歌歌手になった。これが証拠の CD だ。サインする？いや、いらない。そして最後に莉子としてマガタモビールのポスターで水着姿を披露した。その顔は。ビッチは他にも芸能活動していたはずだ。それはこれですか。そのポスターがこれじゃい。お願いだからそれは出さないで。それなら本当のことを話してくれるな。何が聞きたいのよ。あんたがビッチなんだろう。話してくれないならこのポスターをアリサちゃんに。私を脅すつもり？そうはしたくないが、話してくれないならやるかもしれないな。そこまで粘るならあの雑誌も手に入れておくんだったな。私は雑誌には出てないわ。京店商店街でカメラマンから声をかけられてティーンズクイーンに写真が載っただろう。あなた、そんなに私をバカにしたいの？待ってくれ。何を怒ってるんだよ。女子高生の憧れの雑誌に写真が載ったんだろう。私は載らなかったのよ。え？すまない。ごめん、知らなかったんだ。もういや、何も話さない。そういうわけにはいかない。
ビーチは貝のように口を閉ざしてしまう。参ったね。そうだね、マックスモードしかないか。絶対におかしい。あんたの写真が載らないなんておかしい。そうかしら。なんだその顔、そのドヤ顔、わかりやすいくらいのドヤ顔やめて。絶対にそうだよ。あんたほどの美人が雑誌に載らないなんて、絶対に裏で何かあったんだよ。そうかもしれないけど、女優として成功できなかったの。可愛すぎて嫉妬があったのかもしれないな。その美しさとセクシーさが裏目に出たんだよ。嘘ばっかり。いやいや、これは本当に。私だって本気で言ってるのかお世辞なのかくらいわかるわ。あなたこそ芝居が下手すぎるわ。マックスモードで謝罪するって何。ごめんなさい。まあ少しは嬉しかった。嬉しかったんかい。自分のことは自分が一番理解してるわ。高校まではそこそこ可愛くてチヤホヤされたけど、女優になるほどじゃなかったの。落ち込んでしまったようだ。彼女を励ますにはどうしたらいいんだ。どうしたらいいんだ。可愛かったのは事実だろ。いや、こうやってブロマイドだって出てるし、サインが欲しいというファンもいるんだから。私は一番じゃなかった。同じクラスに隠れ一番がいたのよ。隠れ一番、なんだ隠れ一番って。いや、そんなことはない。あなたに分かるわけないじゃない。俺は分からないけど、この手紙を書いたのはあんたのクラスメイトだ。手紙を出して差し出す。それに何が書いてあるっていうの。自分で読んでみろよ。手紙をリッチに渡し、リッチは手紙を読み始めた。こんにちは。今日は報告があります。すごいことが起きました。ビッチが京店商店街でプロのカメラマンから声をかけられたんです。この可愛い声でビッチが。それも女子高生に大人気の雑誌ティーンズクイーンのカメラマンだったんです。東京だとよくあるのかもしれませんが、松江では珍しいことなんです。ティーンズクイーンにビッチの写真が載るかもしれません。彼女はすごく可愛くてすごくおしゃべりです。卒業したら女優になるとビッチは言ってました。将来アカデミー賞をもらったりして。そんなの無理だよと笑われるかもしれませんが、でも私たちには無限の可能性があるんです。この先夢のような未来が待っているかもしれません。そう考えると心が躍ります。今日は私の方がマックスですね。実は私も写真を撮ってもらいました。プロのカメラマンに撮ってもらって感激でした。学校一の美人でおしゃべりで女子最強のビッチですが、子供の頃カラスに頭をつつかれた苦い経験があって、鳥が大の苦手のようです。ぬいぐるみの鳥でも触れないようです。ごく一行でもね。誰でも苦手なものがあるんですね。持ち上げて落とすんだよね。そんなことを思った一日でした。すごいフレーズ。最強のフレーズだ。PS、 マックス君が人生で大切にしているものは何ですか。ビッチがアヤさんからの手紙を読み終わる。ビッチがビッチってなんだよ。ビッチからトゲトゲしさがなくなり優しい感じなんだ。私のことすごく可愛いって、学校一の美人だって。これは彼女の素直な気持ちだろう。私はピエロだわ。え、思い出すわ。あの日彼女と京店商店街に買い物に行ったのよ。
雑誌のカメラマンをやってるんだけど、写真を撮らせてもらえるかな。何の雑誌ですか？ティーンズクイーンって知ってるかな？知ってます。女子高生はみんな読んでいます。もしかして街で見かけた可愛い子ですか？来月はサイン特集なんだ。時間があったら何枚か撮らせてくれるかな。本に載るんですか？ああ、俺の一押しだ。ビッチすごいじゃない。君も一枚撮ってあげるよ。いいんですか？あ、そのままでいいよ。ああ、かわいい。おお、すげえ、ビッチだ。ビッチの JK。普通に可愛かったけど、今。普通に可愛かったですよ、今。JK ビッチ。今もいいけどね。あんたがビッチなんだろ。そうよ、私がビッチ。ハルミンとド S だよね、主人公ね。毎回毎回こうやってさ、あの容疑者みたいなやつにさ、お前がデブだろとか、お前がビッチだろってさ、それでさ、そのこっちの容疑者の人もさ、そうだ、僕がデブだよとか、私がビッチって言わせるんだもんね、それはね。ド S だよね、主人公ね。ティーンズクイーンに写真が載ると思って、学校だけじゃなく近所中に知らせたわ。東京に出て女優になるとまで言った。あらら、乗らなかったのか。乗ったのは私じゃなくて彼女の写真よ。あやちゃんの？ビッチは俺に手紙を返した。それで彼女は誰なんだ？みんなどうして答えてくれないんだ？教えてくれよ。こうなったらあんまり勝負だ。こっちに時間があるんだから、じっと待って。最初は人助けのつもりだったあのおばあちゃんがかわいそうで、みんなで応援するって言ってたのよ。あのおばあちゃん、それがどこかで歯車が来るって。彼女はどんどん変わっていった。まるで文の綾になるように。誰かが綾さんを演じていたんだな。それは誰なんだ？悪いのは西野さんよ。お、親友のくせに彼女に冷たくして。西野七瀬じゃないですねすいません、親友は西野というのか。どうして15年も前のことで私たちは苦しめられなきゃならないの？ビッチは苦しそうだ。しかしここで同情するわけにはいかない。そうですね。写真を。どうなんだ。俺の文通相手は誰なんだ。そんなに知りたいなら教えてあげる。おう、あなたが文通していたのは文の綾よ。そうでしょ。だから嘘を言うな。今綾さんを演じていたと言った。誰かが綾さんに慣れすましたんだろう。いいえ、あれは文の綾さんよ。え、岩見地方の姫ヶ森の姫の伝説と同じ。なんだと。死んだ綾さんが帰ってきたの。幽霊に UFO、 今度は伝説だって。ちょっと勘弁してよ。アルサちゃんに会ってくる。ママまだなの？あ、ごめんね。さあ帰りましょう。おい、これ以上話すことはないわ。もう私の前に現れないで。ビッチやアルサちゃんを連れて出ていく。ビッチは雑誌に写真が載ったのは自分ではなく彼女だったと言ってたな。出版社に連絡したら当時の雑誌を変えるかもしれない。出版社を調べて電話をかける。俺は出版社に電話をかけ、15年前のティーンズクイーンを注文した。そうだ、これを返しに行かないとな。UFO 研究所と神谷連に向かう。サイン入りのブロマイドを渡すと森田さんはとても喜んでくれた。
これで借り物を全部返したな。松江さんに帰るとするか。旅館に帰ってきた。あ、はるかさん。はるかさんがやってきた。お帰りなさい。探し町人は見つかりましたか？それがさっぱり。クラスメートには何か秘密があるようなんだ。それなら話してくれるかもしれないわよ。何？どうしてです？秘密って荷物みたいなものよ、うん、持っているとどんどん重たくなる。誰かに話して軽くしたいものよ。人間に名言ですね。いや、全くその通りだな。そういうものか。いや、そういうもんでしょ。あれね、戻ってくると兵が荒らされてる。なんだと？なんだこれは。テーブルのそばに俺の荷物がある。盗まれたものは特になかった。誰だこんなことしたの。俺を本気で怒らせたな。こうなったらこの謎を絶対に解明してやる。はい、というわけでして、なかなかね、ショッキングな場面でなんですが、今回ね、気にもさそうなので、この辺で終了させていただきたいなと思います。ここまでご視聴いただきまして、誠にありがとうございました。そして、ここまでお付き合いくださいまして、お疲れ様でした。ありがとうございました。今回は第5章、ギャルの人生の続きということで、ここまで進めさせていただきました。まあ、ビッチことね、佐々木莉子さんの、追求ですね、これなんとか、無事、クリアすることができたということではあるんですが、またね、こう謎が謎を呼ぶじゃないですけど、また一つね、こう、なんだ、どういうことだっていうようなね、ことがまた事実が分かって、本気で幽霊を出してくるのかっていう感じなんですけど、ただ誰かが演じてたっていう言葉もね、そういうセリフもあったんで、ぶっちゃけ、まあ、幽霊っていうのは、まあね、比喩だとしても、誰かが、ふみなやさんに慣れすまして、主人公とやり取りをしていたのかっていうのがね、まあ、一番現実的っちゃ現実的だと思うんですけど、だとしても一体誰なんだっていうことなんですよね。まあ、全員ね、これまでいろんなキャラクターは容疑者に話しかけても、ほぼ全員が、まあ、その、ふみなやさんに慣れすましたっていう、可能性はまあほとんどゼロということなので、一体誰なんだっていうことなんですよね。まだね、話してない人はね、それこそごめんなさい、どこだっけ、美術館の、女の人だったりね、で、女子アナさんですよね、まあ、まだ話をしてないんで、この2人がちょっと怪しいのかなとかね、まあ、西野さんとか言ってましたけど、一体ね、どういう展開になるかね、実にね、興味深いですね。また次回プレイするのが非常に楽しみだなというところですね。はい。で、自分ですね、これ以外の、シリーズ動画ですね、いくつか出させていただいておりまして、あと不定期なんですが、ニコラマ、ごめんなさい。すいません、ちょっと喉がね、すいませんね、ごめんなさい。ニコラマ YouTube、Twitch とドブロードキャスト配信させていただいております。ちなみになんですけど、今、ブロードキャスト配信ね、させていただいて、おりますのが、おりますっていうか、新三国武装と、無双列3と、あとなんだっけ、カリギュラオーバードーズかな、ですね。この3本ですね。はい。今のところこれをメインで、やらせていただいております。で、あと不定期なんですけどね、ちょっとやらせていただいております。で、ブロードキャスト配信させていただくにせよ、今回みたいにね、動画アップさせていただくにせよ、必ず事前に自分がやらせていただいております。Twitter 等でご報告させていただいております。毎回動画説明なんですね、自分がやらせていただいております。各種 SNS の URL をリンクって形でもって、貼らせていただいております。沖の方にも気になりましたら、構いませんので、もしよろしければ、ぜひそちらの方もチェックされてみてください。よろしくお願いいたします。で、今回ですね、奇跡的にもこちらの動画をね、ご視聴くださった方の中で、自分みたいなのいいなと思っていただけたらね、構いませんので、チャンネル登録、あとの動画の高評価等、ぜひよろしくお願いいたします。というわけでして、今回、少々世紀前の37がお送りさせていただきました。ルートレター・ラストアンサー。動画の数的に言うと20本目ですね、これで終了させていただきたいなと思います。で、自分ですね、こういったシリーズ動画ですね、出させていただくときは、毎回2本ずつ、出させていただいておりますので、次回は21本目、あるいは22本目ということで、よろしくお願いいたします。
改めまして、ここまでご視聴いただきまして誠にありがとうございました。そしてここまでお付き合いくださいましてお疲れ様でした。ありがとうございました。また次回あるいは別の動画にて皆様にお会いできることを楽しみに、今回この辺で失礼させていただきます。ありがとうございました。バイバイ。